聞くほぼ日。水野圭也です。子育て本を100冊読んだのに正解が分からなくて泣いてます。まあ、工藤さんの本の中にまあその簡単に喧嘩を止めるのとか、もうみんな仲良くっていうのはすごいもうある種の思考停止してるというか、もうちょっと対立をその見守るというか対話を生んで、そこで最後子供たちだけで解決していくというかあると思うんですけど、なんかうちまあ4人子供がいるんですけど、上の子は7歳で下の子4歳だと、この強いやつがおもちゃをこう取っていくみたいな、こういうことが例えば公園でもなんか力の強いやつがバッと持ってくと、でそれに対してちょっと工藤さんって言ってたなとか思いながら、なんか分かんないですけど、なんか無視しちゃいけない気がして、これなんでだろうな、なんか明らかに強いやつが持ってくってことに対してなんか無視をすると子供がなんか僕に対するちょっと信頼を失うんじゃないかと。ただ一方でもちろんこれに解決することが、あで親の頼りでいいやってなっちゃうんですけど、そうだ僕は言うんですよね、めっちゃ迷って。なんか同じぐらいで小競り合いで、それこそ例にも書かれ、例えば公園の砂場でまあちょっと誰か持ってっちゃった、でも明くる日また会うわけで、そうしたらねその状態のままいられないし、でもそれを親はすぐこうやっちゃうんだけど、ちゃんとその子供たちに解決させる、全くその通りだなと思いながら、そうなんですよね、まあ、その子知らない子なんだったら、はい、そのまま言うかもしれないですね、はい、じゃけんな返せって知らない子だったら、ね、はい、そう知らなくて力が、うん、もうなんか力が強いやつが来た時になんかな、うん、でも確かにそれやると、まあ、親を頼ってくるけれども、うん、そうなんですよね、うん、知らない子ですもんね、知ってる子だったらなんか一緒に遊べるんだったら、うん、なんかうまいことやるかもしれないけど、うん、まあ、一瞬取られようが知ってる子なんだったら返すかどうかっていうのを見てるかもしれないし、でも本当だったら子供の世界は手出さない方がいいですよね、見てない方がいいですよね、見てればさっきみたいなことこりますもんね、親父は無視したって言われちゃうから。実は前回その虎ノ門の講演を聞いた後に、ちょうどうちの娘がちょっとトラブルというか先生と話してたんですけど、もうその講演の影響でやっぱ子供たち同士の対話なんだと思うんです僕はみたいな先生と話しながら、なんかうまくそこをまとまっていったんですよね。でもなんか本当にケースバイケースというか、いやでもケースバイケースで全部片付けてもあれなんですけど、うん、自分が仕切れればいいけどね、うん、はい、やっぱりもう染まってる子供たちじゃないですか今の文化にっていうか、はいはいはい、つまりことが起こったら、うん、いつも助けてもらおうと思ったり、うん、あとは見てないところだったら力で押し潰してしまえってみたいなことを本当思ってる、うん、まあそんなのは昔からたくさんいたわけですけど、うん、自分がコントロールできる範囲だったらちゃんとコントロールすれば、うん、例えば兄弟喧嘩だったらコントロールできるじゃないですか、うんうん、兄弟喧嘩だったらうちの妻なんかはやり方が最初からこうだったんですけど、2人しかいない、まあ、兄弟ですけど、まあ、そんなに兄弟喧嘩してないのは多分妻の最初の対応がいいからなんじゃないのかなと思うのは、うん、簡単に言うと、もし兄貴が弟に対して何かやったら多分妻は、まあ、裁判官みたいにならないですね、うん、2人が喧嘩してると悲しくなるってみたいなことしか言わないので、で2人とも母親が大好きだから、うんうんうん、母親を苦しませることはダメだなって思うので、なんか考えるんですよね。なるほどなるほど、それはなんかいい方法なのかな。なるほど、確かに、うん、でこっちの生きる力の方にも僕本に書いたんだけど、うん、自分の家内とこう約束したのはやっぱり厳しく叱ることはある、うん、さっきの話とは違ってね、子供のうちだからやっぱりよしわしはちっちゃいうちにきちんと教えるべきだと僕思ってたので、うん、ある時成長してからの話じゃなくてね、はいはいはい、叱った時に必ず僕が叱ってる時は妻は視界から消えよう、うんうんうん、怒ってるところから消えることにしよう、うんうんうん、そうすると僕だけの関係で子供叱ってるじゃないですか、うん、と泣くわけですよ、うん、わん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 泣いてて、そうすると僕は今度、まあ、そこから離れるって変だけど、この息子は母親のとこに行って母親がめちゃくちゃ抱きしめるんですね、うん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 、でただただ抱きしめて何も言わないっていう、うんうんうん、ただぐーっと抱きしめて泣いてんのを、うんうんうん、泣き止むまで、うんうんうん、それをお互いのルールにしたんですよ。で妻が叱ってる時には僕が視界から消えて、うんうんうん、泣きわめいてる子供を
おいでって言って、うん、で僕がずっと抱きしめてあげるっていうことだけはちっちゃいうちにやったんですね。なるほど、はい、でもなんか僕今お話聞いててちょっと感じたのが、実は工藤さんの中にも全部に今感じたことがあって、上から何かを、つまり叱るもそうじゃないですか、これやるなっていうんじゃなくて、例えばそのパートナーの方が悲しい、それをなんていう、悲しませないって、実はポジティブに何かを手に入れようとしてる、ある状態を、でそれは学校であればその生徒たちがこういう今よりもよりいいものを手に入れさせるっていう、ある種の能動的な風に切り替えようとしてるんじゃないかなって、全体を聞いててなんか思ったんですよね、うん、それはお子さんに対しても生徒の方に対してもやってることで、僕はいやそれってすごい素晴らしいし、本当に人が変わっていくのってやっぱりそういう何かをポジティブなものを、ポジティブなまあ未来というか、より今よりいいものを手に入れようとした時に変わっていくもんだと思うので、それは一つ教育のなんかこう軸になりうるなと今思いましたね、はい、若い時よりも今の方が明確にあるのは、うん、やっぱり自己決定っていうか自分で決めるっていうことの大事さみたいなもの、うんうん、で自分自身が自分で、まあ、困難な方を自分で取れるようになったのも、うん、それは自己決定を繰り返してるからであって、うんうん、学校教育の場面で子どもたちの出会いもそうだし、職員室の中の対立もそうだけど、ここでどういう行動を取るかっていった時に、いや困難な方を取ろうってやっぱり自分の中で思うわけですね、うん、今までの自分じゃない、うんうんうん、この方法を取ってみようっていう、うん、このリスクを、またはとんでもなくむしゃくしゃして、うん、もう我慢ならない相手だけど、この目的のためにはこの中に懐を飛び込んで一回握手する、ただ、うんうんうん、絶対にマウント取られないっていうその、うんうんうん、その立ち位置だけは取りながら、この、うんうん、心にもない言葉を言って、うんうん、握手をするっていうことをやるっていうみたいなことを、そういうことを繰り返していく、うんうんうん、でそれは多分息子たちがいたから、うん、息子たちは知ることはないかもしれないけど、かっこいい父親になりたい、うんうんうん、いつか年取った時に息子たちが、うん、あうちの親父はかっこよく生きようとしてたんだってことが分かるようなことだけはしたいと思っていたと、うんうん、でそれを繰り返していくうちに、やっぱり子どもたちっていうか自分の出会う生徒たちにも、うん、やっぱ自己決定をしてほしいので、自己決定がしやすい環境を作る。なるほど。と例えば、うん、いや僕はねって何度も失敗してきたんだよねって、例えばこんなことでこれとんでもなく悪いことをしたって、うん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 、あいつに傷つけたなと思うことがあると、でこの時僕はねって謝んなきゃいけないなと思ったけど、謝らなかったことがあるんだよって、うんうん、それって今でも思い出すんだって、うんうん、例えば小学校の話とか、うん、覚えてることったら大体嫌な話しか覚えてないじゃないですか、はいはいはい、楽しい話じゃなくて後悔してることばっか覚えてるわけ で、そういうのを子供に言ってあげると、うん、そうかって、ああ工藤先生でもそんなかっこ悪いことがあったんだってみたいに思ってくれる、うん、でやっぱりここはやり直しをしといてきちんと言ったって、でそういう経験もあるんだけどねって、うん、そっちの方はあんまり思い出さなくてもいいっていう、うん、後悔してないから、やっぱりそのそういう時が人生に何回もあるんだよなって、うん、その時にどっち選ぶかって僕は大事だと思うよとか、いやなんかその今おっしゃった困難な方を選ぶって、まあ、それこそもうビジネス書とか自己啓発書にはもうめちゃくちゃ出てくるんですけど、じゃあ困難な方を選べって言われても選べないわけじゃないですか、うん、でも今工藤さんがやってることってある種その困難な方を選べるような、まあこう地面になってあげるっていうか、でその生徒や子どもたちがそう選べる余地というか、だからそこなのかなって思いましたね。でそのための空気であり、またその状態、うん、空気というのはまあ例えばこうやればいいことあるというよりも、実は自分がこういうことがあってっていうことをある種告白することが、その聞いた方にとってはその選択を選びやすくすることだから、確かにこの上から何か押し付けてこうコントロールするんじゃなくて、その人たちの伸びていく、まあ、土壌を作ってるみたいなことなんですかね、やっぱり、うんうんうね、地面になってるっていうか、はい、うん、やっぱり自分の芯になる言語化ってすごく大事で、うん、多分言葉として全員に残るわけじゃないけど、何人かの子どもたちの中にはその言語として残るわけですよ、うん、例えば苦しい時があったらきつい方を選んだ方がいいんじゃないかっていうのも、うんうん、それもある体験のもとにきっとこうなんだなって、うん、でこれを1回でも子どもが経験すると、
これ繰り返せる力になるんですよね、うんうん、やらない人間は繰り返せないんですけど、うんうんうん、1回でもやって満足したことがある人はこう繰り返して繰り返してって繰り返す度ごとに強くなるんですよ、うんうんうん、なるほど。でその経験の元を作ってあげたいなと思うし、うん、ですから多分自分の中でもいつも自分の決定が自分のその後に後悔を残さないだろうか、より後悔残さない方法を選択しようって選ぶようになって生きるようになったんですね、うん、どっからかだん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 強くなってきて、うん、でもう一つは、まあ、選んだもののそれがうまくいかない時あるじゃないですか。でうまくいかない時のためにうまくいかない最悪って何だろうかっていうのを一応予測をするんですよ、うん、毎回、うん、うまくいかなかったよ最悪の場面って、うん、でその最悪の場面さえ想定して、ああこの最悪が来るなって思っとけばいいわけで、うん、とりあえずこの最悪までは自分の中では許せるだろうかってまず考えるんですね、うんうん、でこの最悪まではじゃあ許せるって覚悟ができたら、この最悪を自分の行動によって最悪じゃないところまでこう持っていくための手段を考えるわけですよね、うん、でこの最悪じゃなかったら俺の勝ちっていうふうに思って今までも生きてきたので、今でもそうですよ。だから何かをものすごく重大な決定をしなきゃいけなかったら、最悪って何だろうって想定して、この最悪じゃなくって最高はここだけど、最高になる努力をするんだけど、最高じゃなくてもこのぐらいまでいったら俺の勝ちかなってみたいな、うんうん、そういうことをなんか経験の中で子供たちにはこう積み重ねてほしい。なるほど、はい、なんか今お話聞いててふと思ったんですけど、例えばなんかこう絵をずっと描いてたいとか、そういう個別の才能を伸ばしていくみたいなことっていうのはどういうふうにこうやられるものなんですかね。それがなかなかできる環境じゃないですもんね、今日本の学校教育って。難しいですよね、で、うん、今僕が作ろうとしてるのはある意味そういう学校を作ろうとしていて、可能な限り最小のカリキュラムで子どもが自己決定する学び方ができて、うんうんうん、まあ、学年も取っ払い、うん、下の学年が高校生と一緒に学べたりするみたいな、うん、そういう仕組みを作っているんですね、うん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 、でこれがきちんと完成すると学ぶ時間めちゃくちゃ減るのに自由な時間がたくさんできると、うんうん、そうすると自分の生かしたい趣味みたいなものも徹底的に、まあ、やればいいじゃんって、うんうんうん、でそれをやった方がいいよっていうアクションも、うん、まあ、いろんな場面で僕だけじゃなくて教員たちがきちんと語れるようになれば、うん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 、子どもたちはものすごいその言葉に影響されますよね。その世界で専門性を磨いていっても食える人ってそんなにいるわけじゃないですか。そうなんですよね。その問題はどうします、はいはい、それも僕はいつも言ってるのは、子どもたちに言ってるのは、うん、いやできるだけやりたいものが見つかったらとんがれとんがれと、うんうんうん、とんがってできるだけ早く自分の道を狭めた人間こそが、うん、実は将来自分の進路が広がるよ、うんうんうん、なるほど。でこれはその道で頑張った人間みんな知ってることですよね、うんうん、とんがってでもこの世界で何番手だからどうも稼ぐのは難しいかもしれないってなったとしても、うんうんうん、じゃあ諦めて違う道行くよって言った時、その違う道行った時はこのスキルと知識を持ってるこの道の人はいない、うん、結構いなくて結構オンリーワンになったりするじゃないですか、うん、そういうもんだからって、うん、だからどんどんやるんだったらとことんそこを極めてってとできるだけ人脈もそうだしスキルも知識もいろいろつけて、うん、で違う道行ってごらんよって、うん、そしたらまた道開けるから、うんうんうん、これをねって我慢していや狭められない狭められないって、うんうんうん、その勇気がないって言って広めていったら、うんうん、いつまでたってもオンリーワンになれないよ、うんうんうん、だから自分の進路は狭めた方人の方が勝ちだなってみたいなこととか、うんうんうん、でそういう人を子供たちに出会わせるんですよ。だからもういろんな人たち連れてきて、なるほどなるほど、ぜひどっかで喋ってもらいたい。いや僕でよければもうもちろん、はい、もうみんなからもう交渉してきてくれって言われた、はい、もうもちろん全然行かせていただきますね、はい、あでもじゃあさっきの話もゲームセンターで僕はストリートファイターズをやってて、はい、このね史上最大のバトルを見たっていう、うん、あれも一応なんか一応感想と考えがあるけど、はい、後で言うみたいな、それは、はい、あれはちょっと教えていただいてもいいですか。やっぱり徹底的にそこでゲームしてることができる、はい、できる環境が本当は欲しいですよね。なるほど。ゲームをもうバカにする時代じゃないし、うん、職業だし、うん、働き方も何かの仕事を一個やってそれで生きていくって時代ではもうないし、うん、もう副業兼業なんて当たり前だし、
自分の人生をどう幸せにするかの幸せの価値観も違うし、うん、でこれからそのますますまあグローバル化というか、うん、あとはその IT 化っていうか、うんうんうん、これが進んでいくので、うん、全く分かんないですよね。あ、今僕、はい、すいません、今まためっちゃ聞きたい話を思いついちゃって、はい、まだ感想言ってないです。まだ感想の前でした、すいません、はい、今ざっくりとそう熱中できる環境なのかなみたいな風に、はい、それ続けてください、はい、すいません、本当は終わってたんですけど、はい、あ、そうなんですか、なんかしまって今遊ばれてた手の上で転がされてですよね、なんとなくでも、はい、そう、あ、でもそうですよね、はい、そういうことですよね、そういうことですね、だから、まあ、時代ですよね、これを聞かなきゃいけなかった。いや、でもよかった、思い出せ、僕子育て頑張るもそうなんですけど、すごい興味があって、うちの小学校の、まあ、公立の小学校なんですけど、その授業、僕の頃授業参観だったら今授業公開ってめちゃくちゃ行けるん で、僕めちゃくちゃ行ってるんですよ、ほぼ行ってるんで、もうクラスの半分ぐらい僕の友達なんですけど、で昔はそれこそ席を立ってこう叫んだりっていう子がすごい、まあ、僕の知ってる小学校の時にめちゃくちゃビンタされてたんですよ。それに対してそのある女の子が先生暴力やめてくださいって立ち上がった時に僕は恋をしたんですけど、まあそれはすいません、今回ちょっと余談になっちゃうので置いときまして、そういう時代からもう立って歩いてる人がそのいるんですよ、ある子で。で僕はその子、あ、でも先生も昔とかでも注意しないみたいな、まあたまにあんまりやりすぎて他の子をちょっと軽く言うみたいな、でこれを繰り返すみたいな。で僕その子のちょうど日記かな、なんか貼り出してあったんで読んだんですよ、うん、そしたらもう明らかに他の子と違ってて、もう夏休みの課題かなんかで ロケット作りましたって書いてあるんですよ、ずっと、うん、で僕はあ、この子はもう大丈夫だと思ったんですよ、うん、僕の時代だったら潰されてたかもしれないけど、もう誰が見てもすごいし、この子はもうこの時代行くなと、とんがってるし、それを助ける道場もあると。で一方で僕パッと思ったんですけど、存在感のない子がいますよね、やっぱ小学生の中でも。で、あ、今度僕これから問題のこの子たちじゃないかなって思ったんですよ。でたまたまちょっとその小学校受験ってどういうものなのかなと思ってちょっと調べてた時、本当に一昨日ぐらいなんですけど、この新聞の記事でバーってこう、もう有名ないわゆるお受験の校長先生たちの語りがザーッとある中で、すごい気になったのが、もちろんもう小学生を選別するってことに対してもあんまりなんて、だから親もなんかそのショック受けすぎないようにみたいな、なんかね、そのいわゆる勉強してとかじゃないんで、まだ親の受験なんでって、その中でやっぱ反応の薄い子とかはちょっと難しいかもみたいに書いてあったんですけど、いや、この子たちをこれからどうしていくかが僕最大の課題なのに、そこを落とすんかいって思っちゃったんですよ、ちょっと、うん、このちょっと存在感の薄い、しかも反応がない、熱狂がないこの子たちを、でも誰一人取り残さないってことは、この子たちが僕は今度の中心になっていくと思うんですけど、これどう考えられます？冒頭の質問ぐらいに戻っちゃうかもしれないですけど、あ、戻りましょう、はい、はい、その学校の存在意義みたいな話をした時の、うん、そのことにとても関係することなんですけど、うん、学校の存在意義って一つはまあ主体的なことであり、うん、で多様性の中で対立が起きたら対話をして解決することができる、うん、でこの後天的な、うん、とても教育的な、うん、まあ、民主主義社会を教えるっていうことを歌ったものが一つ、はい、で今のは最初のものに関係していて、うん、子供って赤ちゃんで生まれた時は主体的じゃない子供一人もいないんですね、うん、言葉もまだ覚えてない時から、うん、やりたいことしかやらないから、うんうんうん、障害があってもなくてもその子の精一杯で生きてるんですよ、うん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 、そのやりたいことをやると、うんうんうん、この延長線上に教育があれば、うん、多分そういう子生まれてないんですよね、うんうんうん、もうすでに主体性を失い、うん、本当はなんか好きなことが見つかったかもしれない子が好きなことも見失い、うん、楽しくもなく、うん、っていうふうに生きてしまってる子供が小学校ぐらいでもういるんですよ、うんうんうん、それって後天的なものなんですね。なるほど。ですから本当は主体性を失わせない教育のあるべき姿を我々は研究して、うん、そういう学校を作ってあげること。なるほど。その基準というものはないかもしれないですけど、それでもやっぱり光が弱い子もいると思うんですけど、それはどういう感じになってくるんですか、ね、光が弱いっていうふうに感じるのは、うん、だからその型に押し付けてるからだと思いますよね。で学校も自由にもっと選べて、うんうんうん、まあ、オランダみたいになのかな、うん、
公立も私立も経済的にも全く変わりなく、で学校も自由に立ち上げられると、で唯一基準はって民主主義を教えてくださいって言ったけば、なるほど、はい、なるほど、だからそうか、もうすでに枠内で見てるからそう感じるだけであって、その子たちがその子たちの一生懸命の主体性を持った状態であればもうそれはいいっていうか、おそらくすごい輝くというか、難しいですけど、その何をもってそうなのかっていうのがまた違う価値観として入ってきちゃうん で、まあ、今よりかなり、なんかこう いい状態というか、例えば不登校っていう言葉一つ取ったって、不登校って概念のない国になんか山ほどあるし、アメリカなんかもともと就学意味がないから、ホームスクリーングでも OK なので、あの学校に通いたくない子供はうちだって OK でしょって話だから、日本のように無理やり学校を越せられて、あの子問題な子だねって、あの余計なセリフを言われなくて構わないし、で余計なセリフを言われなければ親もおかしいって思わないし、子供だっておかしいって思わないのに、確かにあなたおかしいって言われてんだからおかしくない、あの一番多いのがさっきみたいな子供、あの立ち歩く子供ですね、でああいう立ち歩く子供って大体コミュニケーションが苦手なんですね、苦手って言われるんですね、で苦手って言われるのはなぜかって言ったら、同じ同世代の子供としてコミュニケーションが取るのが苦手なだけであって、上の大人とはめちゃくちゃ喋るかもしれないし、はいはいはい、ちっちゃい子供だと面倒見てあげたりするんですよ、ただ同学年の子供とはうまくいかないけどっていう、まあ、アスペルガーみたいな子供たち、困難性発達障害の子供たちの中にはすごくいっぱいいて、でも学校の先生はいやこのコミュニケーションに難があるんですよって親に言っちゃったりするわけですね、とうちの子はコミュニケーションが苦手な子ですって思っちゃうんだけど、いやそんなことないでしょうって、で僕が出会う子供たちってみんなそういう子供たちがもう悩んだ子供と保護者の方とよく面接をするんですけど、いやうちの子は前々からもう本当にコミュニケーションが苦手でよくトラブルんですって言うから、いや全然違いますよって、今だけでしょって、だってこんな同世代の子供たちのところに缶詰になるのって中学高校ぐらいで終わりじゃないですかって、大学行ったらそんなことないし、この子全然へっちゃらですよって喋れるし、僕とめちゃくちゃ喋りますよって、でだからあの大人が勝手に枠の中にはめてこの子問題ですからって言った途端に問題になるだけだから、なるほど、でもいやそれめっちゃ重要かもしれないです、まあ、余計なこと言わないっていう、子供に対しても余計なこと言わないってめちゃくちゃ難しいし、すごいこの教育のこの真髄じゃないですけど、そうですよね、そうなんですよ、余計なこと言ってるわ、だんだん気がついたんですよ、僕も、あの今回はここまで、次回もお楽しみに、で一つは聞くほぼ日